と海の中道へようこそお越しくださいました。皆さん、私の声聞こえてますでしょうか？ありがとうございます。皆様の声もこのヘッドホンで聞こえるようになっておりますので、途中で声が聞こえなくなったなど何かありましたら声かけてください。よろしくお願いします。さあ、そして本日は多くのお客様にご来館いただいております。すでにご協力いただいております。少しだけ前のお客様しゃがんでいただいておりますね。ありがとうございます。より多くのお客様に見ていただければと思います。直接ラッコの姿見えづらいというお客様、よろしければ両サイドのテレビのモニター、今の映像が映っておりますので、そちらからもご覧ください。さあ、では早速始めていきましょうか。まずは本日の主役、早速ご紹介していきたいと思います。さあ、では餌食べ終わったら行ってみましょうか。はい、では行きましょう。今日低いね、いつもよ。はい、では行きましょう。こちら男の子です。ミロと言います。よろしくお願いします。いらっしゃい。すごい拍手が起きました。ありがとうございます。では紹介しましょう。名前はリロ、現在16歳の男の子です。人間で言うなら実はもう70手前のおじいちゃんでございます。とっても長生きなリロ、よかったら覚えてあげてください。マリンワールドを含めて日本の水族館で見られるラッコ、かなり少なくなってきました。日本ではもうわずか3頭しか飼育されておりません。そしてオスのラッコはもうリロだけになってしまいました。マリンワールドと、あとは三重県にあります鳥羽水族館というところでリロのお姉ちゃんもおりますね。メイちゃんとキラちゃん、含めて3頭のラッコたちが元気いっぱい生活しております。リロもですね、年齢こそ重ねてきましたが、まだまだ現役、バリバリ元気でございます。性格も割としっかりはっきりしておりまして、好きなものは好き、嫌いなものは嫌いというようにしっかり好き嫌いもあります。そこら辺も含めてお話ししていきましょう。では今日はラッコの食事タイムですので、リロが普段何を食べてるのか、またどんな風に食べるのか、ご紹介していきながら実際にあげていこうと思います。まずはですね、こちらをあげております。じゃん、イカです。もう欲しそうで、どれ、いやこのようにイカを丸であげたり切ってあげたりしておりますが、今リロ前足を使って掴んで飛んでいたのがお分かりいただけたでしょうか。ラッコはこのように前足がとっても器用な生き物です。前足の裏側には肉球がありまして、前足の先には鋭い爪も生えております。この爪、出し入れが自由ですので、猫のような感じです。陸上面を歩くときや、そして物を掴むとき、しっかりとグッと出てきて飛んで、引っ掛けて飛んでいきます。また内側にある肉球、これは犬や猫とはちょっと違いまして、一面にあるのが特徴です。そしてちょっとザラッとしております。色は黒っぽいのでちょっと見えづらいかもしれませんが、よく見せてください。わかりますでしょうか？わかりますかね。内側一面に肉球があるのが特徴です。この肉球がグローブのようなザラッとしているので、滑り止めの役割を果たしております。なのでこのつるっとしたイカもしっかり取っていくことができます。また食べ方にもご注目ください。噛んで食べているのがお分かりいただけるでしょうか。この食べ方、私たち人からしたら普通のことなんですが、実は海の中で暮らす海洋哺乳類の中では少し珍しい食べ方なんです。というのも、イルカやアシカ、そしてアザラシなんかは魚は噛まずに一気に丸飲みにしていきます。ですがラッコは私たちと一緒で噛んで食べていきます。なので見た目こそ全然違いますが、人とラッコ共通点がありまして、実は歯の生えている本数が一緒なんです。32本の歯が生え揃っております。では実際に見せてもらいましょう。見えますでしょうか？上と下にはそれぞれ鋭い犬歯が、私たちでいう八重歯ですね。そして奥には臼歯、奥歯がしっかり生えております。
前には精神といってつぶつぶとした小さい葉も生えているんですが、この3種類の葉、私たちと一緒ですよね。この葉の本数も全く一緒。実は共通点が人間とラッコあるんです。このたくさん生えている葉を使って噛んで食べていきます。なので顎の力もすごく強くてですね、あとは、海の中で暮らすラッコ、こんなものも食べております。あ、今日ちょっと小さいかしら。じゃん、見えますでしょうか。ホタテを揚げております。皆様でもラッコといえば貝を自分で器用に叩き割って食べるイメージがある方も多いんじゃないでしょうか。ですがリル君にはこのように殻を取った状態でホタテを揚げております。なぜかと言いますと、もちろんリル君がおじいちゃんだからではありませんよ。もちろんリル君もしっかり器用に叩き割って食べることができるんですが、なぜかと言いますとリルですね、ちょっといたずらというか好奇心が旺盛でして、私たちの印象は硬いところに向かって叩くかなと思ったんです。殻ごと揚げたこともあって、もちろん最近3月の30日でリロ君16歳のお誕生日だったんですが、その時は、殻付きのままホタテを揚げました。そうするとですね、どこに叩き割るかなと思って、私たちこの硬い岩の彼岸に叩くかなと思って見ていたんですけれど、思いっきりですねこの目の前のアクリルに向かって叩いてくれました。そうしますとご想像通り、アクリルにですね思いっきり傷がつきまして、このアクリルちょっとお高いんですね。ですのでこの傷がですね全部の面についてしまうと、リロ君傷だらけのアクリル面でお送りすることになりますので、今では殻を取った状態であげております。ですのでこのプールの中に入れているおもちゃも柔らかいもの、角がないものをあげております。ですがリロ君、隠すのが上手でして、あとは遊び道具として貝殻大好きなんですね。ですのでこのアクリル1年に数回変えておりまして、実は